こんばんは。もう深夜0時回って月曜日なんですけどね、もう寝落ちするように睡眠薬今から飲みます。腹減ったな。それにしてもあかんねん。薬の副作用でむっちゃ腹減んねん。食欲旺盛なんで、ね、むっちゃ太ってんだから。薬飲んだ後余計にまた腹減んねん、これが。でも今日なんか頭もおかしいわ。いつもおかしいけど。無事っとし越せるかな、これ。心配になってきた。年を越せるかな俺。俺今何歳や、48か。正月が誕生日なんですよ僕。めでたいでしょう。49になんねんな。不吉な年数字や。しくってまあ。逆に捉えたら、逆に捉えても無理か。どない捉えてもあんまいい数字じゃないような。ほんま、まあこの後ワンちゃんたちの世話せんならあかんかな。ちょっとガサガサしとるな。今日はまあ一日 YouTube 見てたなぁ。自分もあげなあかんねんけどな、ゲーム配信。
全然あげてないよ。あげる気力がいまいち湧けへんな。明日にはあげよう。やりたいこといっぱいあんねんけど、なんか気力がわかんし、なんか調子おかしいわ。なんか知らんけど調子がおかしいね。睡眠不足かな。このあとどうするか分からんけど、まあ出るかどうか分からんけどね、分からんけどね、それは分からんけどね、それは。おかしいな。まあ皆さん、明日で、明日行ったら仕事休み。明日が仕事納めのところ多いんじゃないんですかね。え、早いところやったらまあ土曜日からもう正月休みやけど、まあ大体明日から明日までのとこが多いと思うんでね、皆さん頑張って会社の大掃除をしてください。僕は家の大掃除でもしてます。っていうか大掃除せんならあかんけど、もうせえへんな。それじゃあ、やめて、またね、バイバイ。ちょっとしんどいな。俺生きてるかな来年。バイバイ。